長崎聖福寺に坂本龍馬の像を建立する会会長をしています柴崎です。まずこの銅像の紹介します。坂本龍馬の阪神像ですが、これは平成元年に風頭に坂本龍馬の像を建立した山崎和邦先生の作です。先生は銅像30周年を前に残念ながら他界されるんですけれども、最後取り柄に先生が残された坂本龍馬の像になります。先生のご意思もあって、この銅像をどこかにゆかりのところにやっぱり設置したいなと思って関係者で考えましたところ、やはり長崎ではこの聖福寺、いろは丸の談判の場所になったこの場所がふさわしいんじゃないかということで、ご住職にもお伺いをしまして、ここに寄贈しようということになります。で、ご覧のようにブロンズ像なんで、これはもう屋外に境内に設置しようと思うんですけれども、そうなると台座がどうしても必要だということになります。で、台座についてはですね、やはり設置資金が必要だということになったんで、それを広く皆さんに募集しようということになりました。ただですね、今コロナウイルスの関係でいろいろ外で活動もできないので、それをクラウドファンディングという形でですね、皆さんに呼びかけようとしております。で、寄付なんですけれども、私たちの趣旨とすればですね、これにご協力いただいた皆様が一緒になってこの銅像を聖福寺に奉納するということをしたいと思うので、ぜひ趣旨に賛同される方はクラウドファンディングを利用してですね、ご参加いただきたいと思います。そうしましたら高架町にお名前を刻んで借りまして、で一緒に、お寺の方に奉納させていただきたいなと思いますので、ぜひ、ご参加をお願いしたいなと思います。よろしくお願いします。こんにちは、和プロジェクト大使の宮本です。和プロジェクト大使の和は平和の和、和の精神、そして和の国日本を意味します。大使は聖徳太子の大使、大きな志の大使、そして和と愛を日本から世界へ発信するアンバサダーの意味を持っています。坂本龍馬ですが、坂本龍馬の成した偉業の一つに長同盟があります。これは敵同士を結びつけるという究極の和の精神です。私はこの坂本龍馬、とても共感し、今の和プロジェクト大使の活動にも至りました。さらにここ長崎は中華街に象徴される国際都市、それから隠れキリシタン、そして原爆投下、日本がこれから進むべき道、それを模索するにあたって、それらの出来事がかなりこちらの長崎には集約されております。その地に坂本龍馬のブロンズ像、それを聖福寺に建立することはとても意味のあることだと思います。どうぞよろしくお願いいたします。今回ですね、龍馬像を奉納していただくということ、これは大変嬉しいことでございます。この玉津町界隈というところはですね、なかなかこうシンボリックなところがありませんでね、今回この龍馬像が聖福寺の境内に立つことになると、いろんな方が見に来られることが多くなるかと思いますので、大変嬉しいことでございますね。